そこのルーティンを始めます。はい、もう ある程度スキンケアはやってます。毎日朝晩のパックはやっておりますんでね、その後通常のプリズムエッグというね、こういうプリズムエッグ、これを使いながら、まず下地ですね、ここですね、ちょっと多めにつけますよ、分かるようにね。多めにつけてくるくる巻いて右半分に、はい、こんな感じです。くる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 、ここね、これ今結構分かるようにちょっと 量多めとってますけど、ここの目の下三角ゾーン、これビューティーゾーンとも言いますし、ここすごくね大事なゾーンなんですね。ここをきれいにしとくだけでね、かなり見た感じが変わってまいります。はい、まあ、日焼け止めももう今日朝塗ってきましたけどね、今日は下地を、はい、こんな感じでやります。顔全体したら今度は首筋、ここですね、首筋も全部やります。これがまず下地、プリズムエッグを使いました。毎日使ってます。これ SPF15 なので、外に出るときはやっぱりしっかりとした日焼け止めもつけた方がいいんですけど、まあ、普段はねこれで十分かと思います。はい、そしてちょっと手で押さえまして、ワンプッシュでね、ものすごい伸びと光沢感とツヤと出るんですよ。もう美容液を塗ってるようなリキッドファンデーションなんで、僕が塗るとねかなり白になりますけどね、まあ、それをまあ、見て楽しんでもらおうかなと思ってやりましょうか。はい、まあ、これでも一番、まあ、暗い色なんですけども、男性用ではないので一番暗い色でも、本当にこのワンプッシュ、これ今半プッシュなんですよ。これワンプッシュだからもうちょっと出ますね。これ男の人もそうなんですけど、目の下三角ゾーンとこのビューティーゾーンね、ここに、ここ大事なんですよ。ここをまず伸ばしていきます。で、伸ばしていくときは下から上へこういう感じで、で、小鼻もうスーッと伸びてるの分かりますかね。そしてこの T ゾーンはこんな感じで少し残したものをつけていきます。眉の上もつけていきます。で、こうやってつけていくとですね、ここから側面ね、側面、眉山からこの側面の部分が薄くついてないの分かりますね。これつけてないんですよ、わだわだね。一般の方はポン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 と置いて全部つけてしまうと思うんですけど、こういうね、すごくカバー力があってすごく伸びるようなファンデーションはあまり最初にたくさんつけずに、このビューティーゾーンで確かめて、その残りでスッとこういう感じでぼかしていく、ぼかし込んでいく。そうするとフェイスラインのここの部分が薄くつくので、実際は締まって見える。これはシェーディング効果であるんですね。まずファンデーションを作るときはここで、もう本当にちょびっと、まずここからスタートします。そして小鼻、 Tゾーン、結構僕白になってきたら分かりますかね。そしてここの部分を徐々に徐々に上に引き上げる感じでグラデーションしていく。で、薄く伸ばして、こういう目の下のクマとか気になるところに伸ばしていくというね。まあ、このファンデーションね、実はね下地がいらないということでね、結構カバー力もあって、コンシーラーもいらないぐらいのものっていうぐらいの本当にハイスペックなファンデーション。僕の場合はアイラインとか何もしませんけども、まあ、ここからちょっとこう白なったの分かります？白なったでしょ？だいぶ白なったですね。で、ここで今度締めるときに、ここから 役に立つのが、男の人は特にね、こういういつもやってもグレイシアっていうね、グレイシア、こういう製品がありまして、これをこういうところね、白が生えてきますよね。ここまずこういうところのフェイスラインの締めるところ、ここ、これ実はいつも僕は今日はライブ配信する前からやってるんですよ、普通はね。でも今日はちょっと久々にファンデーションも塗っていくんで、この変化を見ておいてもらおうと思って。で、ね、まさみさんはダイエットの講師されてるんで、ダイエット講師の方は特に自分の顔をいかに小顔に見せるかっていう、このメイクのテクニックとか、それからカメラのね、カメラワーク、この今の配置してるカメラの位置、上下だけで全然違ってきますから、まあ、そういうのも考えて写り方を研究する、これ非常に大事になってきます。で、
ファンデーションはちょっと白いから顔全体が白かったでしょ。だけどここは塗ってないですね。であとはこうやって締める部分をやっていきます。で眉ですね、眉も、まあ、ちょっと半分ぐらいね、結構もう白髪が出てきてるんで少しだけ、これあんまりつけすぎると黒くなるんでおしゃれ感なくなるんで、眉はちょっと少しだけですね、軽くさーっとつける感じにやっていきます。今日は結構距離的に大体70センチ以上離れてる鏡を向かってやってるので、ちょっと荒削りない生き方ですけども、このぐらいの印象でね、どう変わるかっていうのを見ていった方が、実際はコミュニケーション、人とコミュニケーション取るとき、こんなまずまだこんなところで顔を見ませんからね。その距離感も考える。普通女性の方ってこれぐらいの距離でこう描いてるから、どうしても気になってきますよね。でも大体の人はこれぐらい距離が離れてますからね、まあ、ちょっと大胆にしてもいい。それよりか全体的なイメージが良くなるように、まあ、メイクをする方がいいですね。で、僕はこういう、これはアルマナの商品なんですけど、アルマナさんの商品で、ゴルマユっていうのがあるんですね、まあ、こういうのをこういう感じの、ね、ここをちょっと色を今度は僕は染める感じで、今のと同じなんですけど、ちょっとこうブラウンっぽい色なので、少しずつこの毛になじませてラインを引いていくっていう、こんな感じです。眉ペンを使うとどうしてもこう描きましたって僕ら男の人になるんで、ちょっとこうぼかしながら描く、こういう、だいぶちょっと色ついてきたのは分かりますでしょ。遠目でも分かるように一応やってます。でこの眉があるのとないので、さっきファンデーション塗った時顔がこう平面的に見えがちになりますけど、こういう眉とかノーズシャドウでだいぶ立体感出てきますからね。だいぶ描けてきましたね。で中へこう落とし込む赤系のね色、これはあの眉ですね、ブローパウダーね、こういう赤系の色とかで、アイシャドウもね、やっぱりもう僕前も言ってますけど、ちょっとレンガっぽい色、こういう色がね、やっぱり結構ね今旬でいいかなと思います。まあ、こういう色を皆さんお顔に取り入れてみてください。チークとかもね、はい、ちょびっと今見た赤系、ちょっと赤みのある色を少しここになじまします。そうするとね、あの黒い感じじゃなくてちょっとおしゃれ感出るのが分かります。ここまである程度眉ができてくると、このノーズシャドウね、チャコットの602というこのカラーがありまして、これはね、あの常に僕メイクする時のノーズシャドウに、女性の方にもこれ使っています。結構大胆につけてもね、あのそんなに茶色くないんで、ちょっとベージュっぽいのですね。これを取ってですね、これつけるときは必ず手の甲でなじませてくださいね。ブラシをね、なじます。そしてこの眉の下の逆三角形のところに、ここに入れていきます。これで結構ね、鼻筋が立ってると思います。僕は小鼻が大きいので、小鼻をここで少しこんな感じで影を入れていきます。でこうですね、唇の下、こういうところに入れます。でもう一度この髪の毛のここのライン、生え際の部分を少しシェーディング効果を出すようにセッティングをして、ここですね、ここをふわっとあまり浮かないようにこう締めていく。だいぶちょっと変わったところですね。これ髪、電気一回消しましょうか。消したらどうですか。よりあの分かりますよね、はい、電気ちょっと明るいんでね、まあ、つけてみます。まあ、こんな感じでね、少しやってみましたけどね。であとはまあこういうアイカラー、これを、まあ、女性の方だったら目の周りをちょっとせっかくだからやってみようか。これハイライトカラーを薬指にとってアイホール全体に塗ります。もう本当に軽くね、これだけで結構光の加減が変わってくると思うんですね、僕の場合で。あとはちょっとこのベージュのカラーを少しとって
二重のところに軽く入れます。はい、なかなか可愛いじゃないですか。ね、なんかメイクをしてる姿をすると結構見てくれる人多いね。不思議なもんやね。だんだんいつものイデンさんになってきました。でしょ。だからまあ言うたら僕らは何もせんかった素顔と一緒なんですよ。だから、ね、女性の方がメイクするときにテンション上がるっていうのと一緒で、僕らでもちょっと眉を描いたり、ちょっとこうね、さすがにちょっとチークとか入れるとねあれですけど、まあちょっと入れてみましょうか。せっかくなんでね、チークをちょっと軽く入れてみます。どっち行こう、こっち行こうかね。艶やかなファンデーション塗った時はこのラインで少し上に上がるような感じで跳ね上げる感じ、黒目の下から耳の耳に向かうラインを取る。で、ここが痩せこけてる人は少し下にも入れる。こういう感じですね。だいぶちょっと色変わったね、やっぱね。うん、これはでアイホールにも軽く入れましょう。これはなかなか、これこの今日のアーカイブかなりみんな笑ってもらえるんちゃうかな。これ結構可愛いで、意外と自分で言うのもなんやけど可愛いですって書いてくれてるやん。アンゴ先を軽くつけて、まあちょっと血色を上げる感じ、うん、でこういうところ、鎖骨ちょっと出たりするところにもチークを入れて、血色が全体的に上がるわけですね。いや、ほんまに血色上がりましたわ。これ後でうちの奥さんに見せたわ。もう艶やかやな、しかし。まあいう感じでね、皆さん楽しんでいただけたでしょうか。はい。